どうもしるこです。じあちゃんです。1857です。メイトーです。今日はフォールガイズのステージクリエイティブモードができたということで、はい。なんとみんめいさんが楽しいステージを作ってくれたということで、作ってきましたよ。皆さんのために楽しんでほしくて。ありがとうございます。遊ばせていただきます。いくつ作ったんでしたっけ？今のとこで3つですね。はいはい。今日はそのうちの2つをね、ちょっとピックアップして。じゃあやっていきたいと思います。 OK。エアーマウンテン99。はい。これ99は何か意味があるの？エーペックスの99が好きなんですけどあー、なるほど。ここのテーマはファンです。ファン。ファン、回るファンか。はい、回るファンです。楽しいやつだ。あ、始まった。はい。空気の制山だもんね。作者も見える。そうなんですよね。おお、本当だ。本当だあ、コースのコードもね。おはい。大丈夫か。なんか全なんか然何も見えないぞ、コース。どうですか？そう。みんないるじゃん。ちょっと待って、いきなり落ちちゃった。これで、はい。おー、なるほど。はい。これでね、はい。あ難しい。ー、そういうことね。これちなみに難易度2です。待って、これ結構むずくないか。むずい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 。何でぶつかったの今。これなるほど。皆さん大丈夫ですか？4分しかこう時間ないですかね。これ制限時間ありますかね、このゲーム。やば。うわ、むずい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 。これ分かったぞ。これちょっと難しいぞ。はい。はい皆さんくれてる。お、うまい。やっぱりやっててうめえな、ホロガイズ。何？すみません、オーケー。いいね。やるね。最後のジャンプどういう軌道？これで出た瞬間でこれで壁になってるから、そう。あ、そう。あ、やるね。よかった。おい、さっきオッケー。下に飛んだからな。あれ？いっちゃったどこだ？行っちゃったか。よし。あ、来た。あ、来た。はい。おいオッケー。はいここはまっすぐなんだろう左のコースなんですね。こっ左行ってみようちが苦手な人はこっから行くのがまあおすすめですね。左から行ってみちょっよと待って、これ結構。う。なんかさ、本家で見たことないギミックがさ、結構あるんだね。ちょっと待って、おい、登れないよ。オッケー。壁がこっち行ってみようかな、じゃあ。ここですね。面白いんで壁が邪魔すぎてそう。視界がすげえ。そうですよすげえ。あ、すげえ。結構ねなるほど。割とね、この空気のやつがね、慣れるとまあ簡単。いやそんなにね、動かなくても無理がないよう設計はしてあるから。ー、このさ、ほどほど。これさ、本家だとこの形のは見ないよね。なんか見ない。これこの多分ね、ちょっとね古い、これは。古いんだこれ。そうバージョンがね古いやつですね、これ。いや頑張れ、しぐさん。横見てるから頑張れ。頑張ってしなんだ？あんたこれ俺の中で難易度2だから次クリアできねえぞ、こんなんちょっと待って、ちょっと落ちてったうわー、空気弱いぞ最後。いや、空気全然強いから、あれむしろ強いから。文句か。ステージに文句うか。わやばいよ。不良品言うんだよな、か。ため下手なの隠して文句だけ言うやつ。タイミングが良くなかったんだね。もう30秒のカウントダウンが。始まってるもう。これやばいよもしかして最後まで遊べない？ちょっとこれ最後まで遊びたいかもしれない。ちょっとお兄さん遅いです、お兄さん。ちょっと助けて助かんねえよ。3、2、1。残念。おい、いい加減にしろ。よし、次行こうぜ。おい、いい加減にしろ。みんなダメかこれ。難かっ次たな。待ってたんだよ、みんな。行きましょう、もう一回。オッケー、もう一回ね、いきます。はいはい。ちなみになんだけど、もう一個の方は3回やってクリア者は4名だった、自分含めて。やば。はい、じゃあ慣れていったと思うんでね、行きましょうか。うんはい。オッケ微ー。妙に届かない。微妙にちょっとね難しいのよ、そこは。ほい。これなんかちゃんと角度を決めてほい飛ばないと届かないよね。ほい、やりますね。これ一スパやってるからうまいですね、これはですね。ほい。もう覚えました。あオッケーちょナイス。よし、早めに挑んどこちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと沼、オッケーオッケー。
ここでおー時間かかりそうだから早めにどんどん。うまいようまいよ。おーオッケーオッケー先行ってもいいけどああいけたいけた。いけた。こうだけ仕事行っさっきこうなんなかったんだよな、風のとこで。た？ちょっとそこに待っといてもらっていい？そこで。うん待ってるよ。うい。こっちの方がでもジャンプがわな視界の難しさはないって感じだね。ちゃんあそうそうそうとタイミングよくジャンプできるかどうかみたいな。実はこれ一個一個が結構速度違う。そうなんだそうだからたまに。同じでもあそうそうそう色同じでも。本当だ速いのと遅いのとあるちょっとね。ね遅いやつが速いやつある。この四角いこのぐるぐる回ってるの何？これはチェックポイントのマーク。これ。あなるほど。単純な。いっちゃちくんは？俺今空飛んでるよ。あれあちょっと待って。あれまずいぞこれ。なんか落ちてった人が見えた。ジュワッ。ああ、ちょっとあみんなあと10秒みんな走って10秒10秒みんな頑張って頑張って頑張って10秒時間はいでさっきも見たのあなんだなんだなんだ。あでももうゴールのそれが今最後のエリもうアゴールすげあえそういうことね。次はいけんじゃないですかなんかすごい作られてるじゃん、きちんと考えて。うんあ、そうですねいや昨日最初作ったやつがマジ難しすぎてあまりなんかいい顔されてなかったっぽかったんでなんかそうなのむずーってなってたからそうもうちょっと簡単なあった方がいいかなって感じだったからそうじゃあこれは結構寄り添ってるやつなんだあもうだいぶ寄り添ってるこれなんかぶつかってる。よし高さが取れなかった。お来たいいねナイスはい。いいね行きましょうえ何それ。かっこいいみめさん、なんでその姿で止まってんの？こっち行こうかなあこれ多分ねラグってるだけあ本多分これラ当？手グってるだけ上に上げたままでさ。そうこれねラグってるとそうなるなんか痛い。頭。おいあれなんか進やめてむぞちゃんと高す。進まんぞそこむずいっしょはいそこねそこ結構むずいから落ちたみたいな大丈夫だってやべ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 や落ち着いてなんか落ち着いて落ち着いてみんな落ち着いて落ち着いてみんなどこ落ちじゃあ来ましたじゃじゃねーんナイス来ましたはいよけたあナイスあれ行っちゃったあ俺もいるよここで風を浴びてる風を浴びてる風を浴びてるやばいわここべ。あ本当だここねあいいびっくりしたけどダイナミックエントしていたぞオーケーオーケーなんかもう勢いで。そうこういう感じでこうやってああねなるほどねのあいけるいけるオーケーオーケあぶつかって邪魔し合ってねあーそう何これ風がねこれ。ここ通れんぞここ何これ。あ通った風がすごいよここは。ここがすごいからこれはい。いけるかああいいねうまいねあオーケーオーケーオーケーはいはいオーケーうまいナイスなるほど斜めに風が吹いててそうちょっと吹いてんのうわでそこに当たると大丈夫なんかじゃなんかじわじわ浮いてるんだけどずっと。ちょっと浮くんよここエア本当に。やったナイースナイスエイリアンなんかです。普通に公式のステージでありそうな感じだったねいいね。楽しめそうやつ作ってるんで任せてくださいじゃあ難しい方行ってみますか。本番うん。奈良ミントスランドって言うんですけどすごい。奈良ミントスなんかミントスランドランドうんはいこちら本当に正一さんも3回って3回ともクリアできなかったっていうえあともう1スピードスター。回やったらできたって言ってたんで、うんあと30秒ああって、今回こちらが皆さん挑戦していただくマップとなっておりますたださっきのマップよりは2倍ぐらい難しいと思ってくれた方がいいかもしれない2倍かうんどんなステージなんだろう奈良ミントスランドおすげえ。なんかもうすごいすごい吹き荒れてる。なもうこれ吹き荒れてる。やばやだあととりあえず行くしかないからおもいおもいおもいなんかこれジャンプしたらやばそうだね。おうわ落ちたたこれ落ちたどっからだ最初からこれ上乗るんか。オッケー違ったおいオッケちょなんだこれは。どうなってる。見えない見えない。うわーこれーおうまいこれねやばいなあれでもうまいやんううまいでしょ。まいも飛べるのハンマーの使い手だから。うんあ
あうまいよみんな。どこに行くんだよこれやば次のコーこれやば。ス。よし進め進め行くぞあこー。れどこ行ったんじゃ下かこれあれでしょ、もう待ってる余裕ないってやつじゃないの？やばすぎ待ってても大丈夫、そうねみんなのこと。あとみんななんか思ったより全然進めてるね。うんガン全ガン然もういいねガンガン進めるよ。全然ぶつかる数が少ないにあれかもな。意外にやりやすいんだ。うんまあそうです。あれ地雷ちゃん横いるんだけど大丈夫？全然進める全いや然ーむずいな最後の校長生。いけたね。ゴールできる一応さんうまいね。やるね。やったー俺はうまいわ。ゴールしちゃったえゴールしたの？ナイス。いやこれはあえシルコさんも？ーまだ奈良ミントスランドね奈良ミントさんこれ完了おめでとうございまゴールしたの一発で。一発ですうまいね。えマジ？ありがとうございます痛いやめて俺やめてやめて攻略させねえかよな。わわ奈良ミントスランドクリアしたい。頑張ってみんな。いける。はいいける。頑張るぞ。クリアしたいクリア邪魔したい邪魔しないからオッケー。ーやってるオッケーオッケーいいよ。よいしょよいしょよいしょはいよいしょ菊さんまだ待ってるよここで。いやあジェイちゃんどこ行ったの？ジェイちゃんちょっと待って。えいやもういい感じで進んでるよ。進んでる。オッケーオッケーオッケー。だから手が突き上げられねえあますそこむずい。待ってねそれちょっと待って。結構最初の方じゃない？ちょっと待って。ここジャンオッケーオッケーいやプあれだ楽しんでもらえると大丈夫なですからね倒れちゃダメなのかもな。倒れずにねぴょんぴょんね行く方がねいいかも。いやああ、確かにそこ分かってんだよ。いいねいいね。まあそこに気づき始めてね。いやまあ初めてフォールガイザーって言われてる。楽しい楽しいこれ。変わるよね。はいよほおお。わおあれ制作者クリアできてないじゃん。見てるんすよ横で。ねえ。いやーもうちょっとやったな。あれいやでも制作クリアすごかったね。いやすごっ本当にもう一発クリアね初めて見たかも。ナイス。もう一回挑んでみようか。あもう一回行きますか。オッケーですオッケー。でも18くんねくるくる回るとこ越えたらすぐゴールしてたっぽいんだよな。あの先がゴールなんだ。あの次ぐらいでもうあそうなんだやっぱり。もうあそこねコストがねいっぱいいっぱいだった。ああ制作コストみたいなのがね。コストがね1000まであってなんか結構高いんですよ。うんで最初にちょっとねコスト使いすぎた感じ。あー確かにすごい盛りだくさんだもんねそう同じっていう感じあるよね。いやいやこいやこ数が多いと半端ないね足の引っ張りが起こるから。うん確かに俺ら今4人だからなんかビヨーンってビヨーンってドキッってやってる。やばそうではあるうわー弾かれたあーだってバズバズ。こっからなんだよしよし。なんだいやーやってんねナイあーよしよしよし。いやいそうそうそうやス。沼ってこと？そういやーわーなんだあれ？シリコなんだここああぶつかやばい俺も沼ってたまにやるさあれおかしいな分かってるはずなのに俺はちょっと待って危ね危ねえこれ飛ぶの？本当に？これ飛ぶんだ。よしよしよしここまではいい下のところここまではそうここに飛びますからはいあいよ順調あいあ一応さんもいてシルコさんもいてあれジャイちゃんもすげえ。はいじゃあちゃんもいるよ。いるあいよおいあいけいはいやいたってはい待って違ったおいおいおいあーもうね牛さんいた今もしかしていやあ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 いやするなあいやはい頑張れ俺やばいバイやばいバイブルバイオッケー同じ
はいあーなんで危ないあ、何それ俺今何もしてないのね。何も正直についたんだけどさ、なんでなるほどなるほど。かも。やだだだだだだはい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 、制作。あそこのすごいクリアしてる。さすが。あとよ、あともう。ああ、負けられいやない。負けてね頑張れ。すごいすごいすごい。ああいけそうな感じだった今。いけそうだったそういけそうかいけないけど、なんか絶妙なのよ、やっぱりここら辺になるとね。残念。打ち上げられた魚みたいになってる。打ち上げられてる。そうピチピチだって。帰ってった。ラストチャレンジさせてください。じゃあはい、よいしょお願いします。寄ってらっしゃい、みらっしゃい、下手くそらっしゃい。さあやっていきましょう。下手くそらっしゃい。下手くそらっしゃい。でもこれ何回かやってたら確かにいけるかもしれないけど、これが実際のレースで出てきたらそう困るよね。きついこれ。 42レースやるとちょっとね、クリアできたりクリアできなかったりなのに、何やってんのみんべさん、そのどうしたのどうしたの。何寝転びながら進んでるんだけど、嘘マジ？俺の画面と普通なんだけど今ちょっと待って。やばかった魚みたいな状今。態です。うわ俺左派なんだよな。左ルート派です。俺右派。左左派。左だったら大丈夫。ああ危ねミスった最後でちょっとえ。行こう平井さん行くぞ。いけるか？そんな頑張れ。やば頑張って嘘頑張って。今回過去一ダメかもしれません。ここにそうするとお、そうなの？そうです。これなんだよ。ねえ、騙された。いやマジ俺それで本当に？うん今もやばい、最後過去一ダメです。なおしりこさん現在最初の萌え沼ってます。沼ってる沼ね。にしっかりハマってます。あ、まずいよ。大丈夫頑張って。ジャッさん頑張って。しりこさんもう無理だと思うから応援したいけど頑張って。頑張るよいや俺も頑張る。頑いや張って。もう応援してくれ頑張った間に合ってんだあんたは。応援してくれ。はい諦めろんだこのわ。そばで。このそばで。あ、もう諦めて二人見つめて。最後の時は二人だよ。お互い抱き合っちゃったいや悔やーナイス難しかった。一番最後一番ダメだった。そうですね。なんか沼っちゃうからこのコース。それがねちょっと難しいですやっぱり。楽しいコースでしはい。楽しかった。た。はい、というわけではい。難しいコースでしたね。うん。ゴールしてなかったけどな、最後が一番ダメだった。まあそんな時もありますよ。これみんな遊べるんだよね。コードさえ知ってれば。あ、もうみんな遊びます。なるほどね。途中画面に出てきたコードを入力して見てる人もぜひ遊んでみてください。はい。ではまた次回の動画を見てください。バイバーイ。バイババイバイ。